具体的なイメージとしましては、集会所の中で、学習ボランティアの方と、そこに住んでいる子どもが、一緒になって勉強していくという活動をしています。あくまで勉強というところをきっかけにして、子どもに、信頼できる大人とのつながりを作ったりですとか、そういったことを重視してやっています。普段学校に小学生、中学生、幼稚園児の子どもたちに学校の宿題だったりとか、こちらで提供する教材をわからないところを一緒にこう勉強していくという活動をしています。本当にすごくこちらも楽しめてやっておりますし、でまた子どもたちも本当にすごい日々成長してくれているので、それを感じるだけですごく楽しいし、やりがいがあります。いろんな複雑な問題を抱えて、状況を抱えている中で、今の学習に対する意欲、あるいは努力するということに対する意欲というのを失ってしまわないようにということを大事にしています。私たちは放課後の教育機会の格差というのをなくしていくということに今焦点を当てていまして、お金、たとえお金に余裕がなくても、サービスを選択できるその可能性を作っていくということを、実現していきたいなと思っています。具体的な手法というのが e ラーニングというアニメーションの教材を使って、教えることができない人でも子どもを支えることができるというモデルで、広げていく。つまり、それだけ多様な市民の方がこの子どもの問題に対して取り組んでいけるという形で広げていこうということを考えています。私たちはですね、今回の震災の起きた直後から、被災した子どもたちの、学習面のサポートという活動をずっと続けてきました。単なる震災の問題として捉えて終わってしまうのではなくて、元から日本に存在して拡大していた、いわゆる貧困の問題ということに対して取り組んでいかなくてはいけないというふうに思っています。6人から7人に1人の子どもが、生活保護とかそういった水準に近いギリギリの生活をして、います。で、そういった子どもはさまざまな、問題や、困難を抱えて生活していることが多くて、で、将来も同じように困窮に陥っていくということが起こりやすい。こういった負の連鎖を断ち切っていくために、私たちは放課後の教育機会の格差をなくしていくという部分でこの問題に取り組んでいこうと思っています。しかし、私たちだけではその大きな問題に対して取り組んでいくことはできません。ですから、こういった問題に対して当事者意識を持ってくださる方々、たくさんの方々と一緒に子どもを支えるような放課後の学びの場所というのを立ち上げていって、で、この問題に対して被災地から何か解決の兆しを作っていきたいなと思っています。ぜひよろしくお願いいたします。